組は恋と友情、あなたの笑顔、ズーカラデルの提供でお送りします。YouTube をご覧の皆様こんばんは。ズーカラデルギターボーカルの吉田貴信です。ベースは清水光太です。ドラム山岸亮です。ズーカラデルのズーカーレディオ第3回目の放送でございます。イエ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 イ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回もそこそこ元気にお送りさせていただきます。皆さんからメール届いてますので早速紹介します。よろしくお願いします。ラジオネームミニマルさん、ミニマルさん、吉田さん、鷲見さん、山岸さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。皆様お元気でしょうか。元気です。元気ですか、お二人さん。元気ですよ。元気です。よかった。私は通貨レディオのニュースを見てハイパー元気になりました。家にこもり続け無気力で生活していましたが、通貨レディオの皆さんが新しい PV やラジオだったり、おうち時間を使って楽しい、嬉しい、幸せなことを届けてくれて、今日からお家でできることを何でもいいからとにかく楽しんで自分もやってみようと思えるようになりました。ブランニューミー、フォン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 。おお、書いてるからさ、ブランニューミーびっくりマークって書いてるから。びっくりマークまでね。そう、びっくりマークまで書いてたか。びっくりマークがあのさっきのあれだから、フォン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 がびっくりマークだ。声に出すとこうなるから。早くツーカラデルの皆さんの歌声を、演奏を、MC を生で感じたいです。とっても可愛いグッズを爆買いしたいですということなんですが、そう、我々ね、まあ、基本は音楽を作って、うん、それを皆さんの前で演奏したり CD 作ったりしてるんですが、うん、グッズもね、イケデルグッズを作ってるわけなんですよ。そうね、毎回会議に会議を重ねて、そう、うん、少々嫌になりながらも殴り合いながらね。そうだね。そうでね、まあライブがさ、こうしばらくできてないわけじゃない、もう今年頭の方からね。そうだね。で結構最近作ったばかりのグッズがあったんだけどさ、それをこう売る機会もなくなってさ、うん、悲しいよね。悲しいね、これは悲しいや。でね、我々ホームページがあるじゃないですか。はい、そこでなんとオンラインでグッズを買うことができるんですよ。都合のいいことに。そうなんです。すごいんだ。もうすごいんだから。ライブがさ、結構なくなっちゃったからさ、うん、それをそこで売る手でさ、いっぱい作ってたからさ、ね、結構ストックがあるのよね。結構ストックがありますね。ちょっとダイレクトにさ、こうマーケティングするのがしんどいからさ、うん、CM 作ろうよ。あ、そうだね。そう、こう言ってて、こっちもちょっとね。今しんどいから。ステマで行こう、ステマで。ステマで行こうか。で今後ね、こうラジオ内で、なんかジングルの時とかかな？そうだね。まあでもこのグッズに限らず、こうなんかいろんな CM みたいなものとかくぐり込ませたら面白そうだね。うん、そうだね、うん。じゃあちょっとそれを作ってみようか。やってみましょうか。うんうん、じゃあ次行きますよ。はい。ラジオネームがないので、この人はおっちょこちょいさんなので、おっちょこちょいさん、ラジオネームはおっちょこちょいさんです。ラジオネームおっちょこちょいさん。ズーカラデル、自分で面白くなっちゃった。ラジオネームおっちょこちょいさん。命名しちゃったよ。ズーカラデルの歌は元気ない時とか、うまくいかなかった時、誰にも認められなかった時に聞くと、歌が私のことを受け止めてくれます。優しく包み込んでくれます。こんな私でもいいんだなって思います。いつも素敵な歌をありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます、うん、ありがとうございます、ありがとうございます。質問です。いつもやってるルーティーンみたいなのありますか？ちなみに私の最近のルーティーンは、夜寝る前ゴキブリ体操をして寝ます。ゴキブリ体操、ゴキブリ体操。ラジオネームゴキブリ体操さんじゃなくてよかったね。ね。そもそもゴキブリ体操って知ってる？いや、全然わかんない。わかんないです。きっとあれだよ、台所のさ、下らへんでさ、うん、狭いところでこうストレッチするんだよ。場所だけなんだ、ゴキブリ感は。なんかルーティーンある？いや、私なんかはね、その YouTube で
その動画でさ、うん、その14分間この動きを真似したらいい感じですよっていうやつを一生懸命真似して、もう8分9分ぐらい一生懸命やるいやいやいや14分はやろうよ14分、いや無理、もうきついんだって、本当きついから。それはいつやるの？それはいや、いろんな時だよ。その朝とか時間あって、朝はあれだけど、その何、体が起きてきたぐらいの時にやって、1日1回やるっていうのがもうルーティーン。そうだね、1日1回。なるほど。でも14分やってないんだ14分やりはしてるけどそれでももうね、やってるからずっと。あ、いずれね続くようになるからね。そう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 、きっと。はい、ということで、当番組のメールコーナーでは現在3つのテーマを設けております。はい、1つ目は教えて推しバンド、あなたのおすすめのアーティストとその理由を我々に熱く語ってください。推しバンドと言っておりますが、バンド以外ももちろん OK、 洋楽邦楽も問いません。また YouTube に公式のミュージックビデオ等ございましたら URL を添付していただければ合わせて紹介させていただきます。うん、2つ目はちょっと聞いてよ嫌な話、最近あったちょっと嫌だった話を、教えてください。うん、それに対して我々が共感したりしなかったりいたします。3つ目はみんなで作ろうオリジナル幻獣図鑑、あなたの考えたオリジナル幻獣、その名前と生態について教えてください。うんうん、そして紹介していく中で私吉田の金銭に触れた幻獣には、お気に召したボタン、お気に召したお気に召したボタンが押されまして、私がその場でイラストを描いてですね、ドドンと発表したいと思います。イエイエイ。そしてなんとイラスト化された幻獣は次回以降現在ご覧いただいているタイトル画面に登場することとなります。うん、前回採用された神湯ことまかもめでたく仲間入りを果たしております。うん、ね、ついにちょっと賑やかになってきた ね、どんどんこれから増やしていきたいというところでございますので、うん、まあ、以上3つのテーマ用意しておるんですけれども、その他我々ズーカラ、我々ズーカラデルへのメッセージや番組への感想なども募集しておりますので、皆さんどしどし送ってください。お願いします。メールアドレスは zoo-radio@r-s.co.jp、zoo-radio@r-s.co.jp です。ツイッターはハッシュタグズーカレディオでつぶやいてください。動画下の概要欄にも載せておきます。各テーマへのメールもたくさん届いておりますので、後ほどメールコーナーにて紹介させていただきます。ズーカレデルのズーカレディオ。最近さ、うん、まあ、家にいる時間が長いじゃない、うんうん、ちょっと今までずっとこうさ、自分の良くなかったところを直そうと思ってさ、ほうほうほう、あのね、生活リズムをさ変えようと思いまして。生活リズム、生活リズムが悪いことで有名だったあの鷲見さんが、そう、そう、生活不良だったから生活ギャングだったから、生活ギャングだったもんね本当に。そう、あのさ、もともともう学生、もう大学生ぐらいの時からさ、もう基本は夜中行動して、うん、もう朝もほとんど寝ないで大学行くみたいな生活しててさ、もうそっからもずっとそうよ。いやー、もうぐれてんね。そう、ぐれてるわ。夜中にいろいろさ、映画見たりさ、うんうん、なんかゲームしたりとか楽しくてさ、でも太陽の光が嫌いでさ、うん、よくさよく俺太陽苦手なんだよねって言ってヴァンパイアわしみじゃん不良ヴァンパイア、太陽苦手でさっつって、ヴァンパイア不良。そう、でもさ、やっぱりもう僕もさ30手前にしてさ、体もさ言うこと聞かなくなってくるのよやめてよ。そうでしょもう全然さ、どう考えてもあの体に異常がいろいろと起きてきてさ、もう20前半とは違うじゃない。まあでもそうだね、うん、まあ、実際問題そうだよ。そう、やっぱり正しい、規則正しい生活をしてさ、ダメってことは絶対ないと思って、うん、そりゃそうだ。でここ6月入る頃ぐらいから、もうちゃんと寝る時間をねまず決めて、1時から2時の間にはもう布団に絶対入って、あら、でも12時に寝る準備も始めるの。あら、革命が起きてるね。そうだよ革命起こしてんので1時2時には寝て、
でその仕事あるとかないとか関係なく、うん、毎朝も8時に起きてんの。おでまず起きて、で今までやっぱり太陽嫌いだったじゃん太陽嫌いだったからさカーテンを開けて生活することがなかったの。もう昼でも部屋の電気をつけて過ごしてたのね、うん、太陽苦手だからさ燃え尽きちゃうからね。そうそうなのよ、チリと化すからそうチリと化しちゃうから。でもちゃんとね8時に起きてまずカーテンを開けるの。最近はねカーテン着て、お明るいじゃねえかっつってでもあかカーテン開けて歯磨いて腹筋して、であのねベッドにいる生活もやめたの。ベッドの上でさゴロゴロしてたらずっとダラダラしちゃうから、別にあの YouTube とか見てもいいけどベッドから降りてしなさいよってしてる生活リズムを変えましたよ。いや すごいと思って自分で。やっぱり効果あるの？全然違う本当に。前まではさ、まあ夜型っていうのもあったんだけど、そもそも眠くならなくてさ、で去年さ夏フェスとか結構出させてもらったじゃん、うん、これもさ楽しみでさ興奮して寝れなくて、もう一睡もせずにそのままライブを当日を迎えたっていう のがねそれでも吉田わしみ恒例のやつだよね。そう2本ぐらい2、3本あった去年。昨日寝てないんだよねって何回か聞いたけどいやーさ良くないなと思って、良くないというか自分にとってはね。それでできる人もいるじゃん、夜起きててもうショートスリーパーとかもさ。そうだね、自分はショートスリーパーなんじゃなくて全然寝れてないだけだったからさ。いやいいねそれは。そうさぞかし朝のもう長い時間使えるんでしょう。そう午前中ができた自分の生活の中にね。あるよね午前中をね召喚したんだね。そう午前中ってあるよね召喚した。そう午前中なかったからさ今まで仕事もそんなに朝一ってなかったからさ午前中ができて嬉しいな俺はこれから AM に生きるよ。 AM の命。はい、続いてはメール紹介のコーナーです。このコーナーでは3つのテーマを設けてあります。教えて推しバンド、ちょっと聞いてよ嫌な話、みんなで作ろうオリジナル幻獣図鑑の3つです、これらのメール、これらのテーマへのメールもたくさん届いてますので紹介していきたいと思います。今日はこのうち2つを紹介していこうと思ってます。まず最初はちょっと聞いてよ嫌な話、ラジオネームグレモエさん、グレモエさん、グレモエさん、ツーカラデルの皆さんこんばんは。こんばんは。こんばんは。最近気分転換に机の場所を変えようと思って数センチ移動させました。数センチ移動させた、うん、そしたらその数センチのズレで足の小指を1日に3回ぶつけましたあら小指は痛いよね。小指は痛いよ。いやだね。いや小指でもそのすごいね。それまではさその数センチでギリギリ避けてたってことだもんね。そうだね。っていうかその空間把握力がさすごいんじゃないの、うん、グレモエさんの。あそのもう目つぶっても歩けるぐらいになっちゃってて逆にそれがもう残っちゃってるっていう。そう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 、はい、すげえ。あそっか、じゃあもう優れてるがゆえの悩みだということだね。もう我慢するしかないね。そしたらねもう今後一切模様替えできないかもしれないね続いてはラジオネームなおさん。なおさん、なおさん、ズーカラデルの皆さんはじめまして。はじめまして。大好きなズーカラデルがラジオを始められたと聞いていても立ってもいられず早速お便り送らせてもらいます。ありがとうございます。私の嫌な話ですが、私が最近住み始めたアパートの上の階の住人の足音が気になってしまうことです。あら、多少の生活音も仕方ないし自分は気にならない方だと思ってたのですが、夜遅い時間でもかなり大きな足音が全然聞こえるのです、はあ、もうちょっと軽やかに歩いておくれヒュヒュンと日々を願っておりますそれ本当に書いてるいやびっくりマークついてたからそれ読まないといけないのかなと思って。びっくりマーク1個1個。ああ
なるほどね。そうだわ。じゃあ皆さんは似たような経験がありますかという質問も来てます。これはちょっと共感度高いんじゃないですか。そうだね、仕事はね確かに気になっちゃうわね。これさ、僕高校生の時、ま、ちょっくら建築の学校行ってたわけなのよ。ほうほうほう。工業高校で、うん、で浅い知識なんだけどさ浅い知識なんだけれども、うん、まあもちろん上からさボンボン鳴ってるのって、うん、まあほぼ上の人の可能性は高いんだけど、うん、必ずしもそうではないのよ。あら、上から聞こえるのに怖い話。怖い怖い話本当にあった怖い話よこれさ、まず一番可能性高いのは上なんだけど、その次に高いのが、うん、そのさらに1個上の確か階なんだよね。多分これ木造なのか、まあ鉄骨像とかさ鉄筋コンクリート像とかあるから、うん、それによっても多分音の響き方はとか伝わり方は違うんだけど、その一概にこう上から音が鳴ってるイコール上の人ってわけではなくて、その1個上だったりはたまたこう斜め上の階だったり、ほう1個飛ばした隣の部屋だったりっていう可能性もあってまあ下ってことは多分ほとんどないと思うんだけど、だそれがさ、その上の人、まあ仮に1個上の階の人だったとしても結構ね小さく普通に静かに歩いてても下の階の人にはバンってでっかく聞こえちゃうことあるんだって。なんかその上、天井の上に配管とか取って空洞あるじゃない。 あそこがもう太鼓でいうさ、その胴の部分、ね、そう床側の皮の役割になってて、うん、ちっちゃくてもそこで増幅というかさ音がでかくなっちゃって静かに歩いてても聞こえちゃったり、誰も悪くないじゃん。そう、そう誰も悪くない。でももしかしたら多分基本は多分上の人がドスドス歩いてるっていうのが一番高いから多分そうなんだけど、まあ、でもそうじゃない可能性もあるから、なんかそれでさトラブル起きちゃったりもさきっと今までもあっただろうしさ。そうだね。いや、うわーやだねそれは。いやでもさ、その方はあれでしょ、最近住み始めたって言ってるもんね。そうだねって書いてますね。いやー、なおさん基本はさ2年とかで契約するじゃない。あこう住み始めて早々は嫌だよね。嫌だよね。いや解決してほしいわ。では次行こうか、そういう困難だから、うん、みんなで作るオリジナル幻獣図鑑紹介していきます。あれ、またこれラジオネームはないんじゃない、これ。あら、あら、見落としてなければないな。いや、よく見たらあるよ。ほんと、あ、あったあったありました、失礼しました。ラジオネーム糸吉さん。糸吉さん、糸吉さん、幻獣の名前がアジジ。アジジ、地に点々でアジジ。アジジね。特徴は熱いと思ったらそれはアジジの芝さん。お、アジジは動物や植物のために全身で熱を届けます。大きく出たね。北半球、南半球を1年に半分くらいずつ温めています。強大だね。スケールがすごいね日本でいうとアジジが全力を出すのは6月から10月くらい。あ、確かにそんぐらいかもしれないな何がさ何その本気出してんなって感じのそんぐらいかもしれない、その他の時期はいい感じに緩くやってるみたいで、過ごしやすい気温になったり疲れて熱を届けられなくてものすごく寒くなったりします。暑いのは嫌だなと思ってしまうけれど、アジジが頑張ってる証拠なのでちょっと我慢して夏を過ごしてみますということです。なるほどね。なんか僕たちが6月とか10月にかけてさ、うん、暑いなって思ってたものはさ、もっと別のものが起因してると思ってたのよ僕はねそうだね、うん、いやそうだろうよ宇宙の果ての方にさ、そうそう、うん、あの現代日本のこう科学的な常識から考えると、そうだね、なかなか違ったものかもしれない。いやアジジだったんだね。アジジだったんだわ。いやそうだね。まあでもアジジもさ、そんなに頑張んなくていいのにとは思っちゃうよね。ね、うん、無理せず。でもまあアジジが頑張ってると思えば多少我々もね、うんうん、こういろいろ水分補給とかで補って我慢して生活してみようって思えるね。そうだね、うん、アジジじゃなくても水分補給して生活していこう
はい、水分補給を頑張っていきましょうということで、じゃあ次いきますよ。ラジオネーム、おにぎりは梅干し推し。あー、私もですわ。梅干し推しさんね。梅干し推しさん。あ、私酒です。ほら、いいね。いや、全部おいしい。おにぎりっておいしいからはい、現状の名前いきますよ。はい、お願いします。お弁当拾い。ほう、お弁当拾い。体長もね、体長3センチくらいだって。なるほどね。ちっちゃい。生息地は日本で、うん、生態は、ほっぺや服についたご飯粒を取りに来る。あら、かわいい。カピカピのご飯粒を踏んでいたとなるのは、もっと大事にご飯を食べろという彼らからの警告である。ほう、彼らいっぱいいるんだね。いっぱいいるんだね。カビルンルンみたいなもんかな。かな。でも3センチあるからね一体そうだね、一体3センチで米結構大きいね。それがいっぱいわーっといるわけだ。はあ。いやでもね、本当にご飯はさ、一粒一粒大切にするべきだよねそうだね、べきだよ。そう、いや、なんか結構その名前の妖怪感とか、そうだね、そのいろいろ情報のこうディテール、こう結構ポイントポイント絞られてて、うん、なんかいい感じがするな。お気に召した。おー決まりました。決まりましたね。いや、これはなんかいい感じだと思いますよ。そう、多分いや、最初はちょっとこういわゆるちっちゃいおっさんみたいなやつがいっぱいいるのかなと思ったんだけど、でもまあよく考えてみると、なんかそういうことじゃないかもしれないなと思って、うん、あの書きました。書きましたか。書きました。見せてください。ちょっと見てください。これがお弁当拾いです。ドン。あらいや全然違うわこの名前とさなんかちょっとこう直立してるイメージだったよ。れれれ、ね、俺もそうだかなと最初思ったんだけど、でもなんか書いてるうちにちょっと違うなってなってでもさ、このなんだ、いや怖いよちょっと、この凛としたこの背筋の感じとかさ、姿勢がいいねこの尻尾がちょうどお弁当拾う、うん、あ、それ米粒なのね。そうでもさ、体長3センチでさ、そのあそこ米粒そんぐらいになるのか。あ、そうかそうか。まあでも割と大体こんなもんじゃ、もうちょいちょっと縮尺合わせた方がいいかもしれないけど、大体こんな感じ。あれだね、エジプトの壁画で見たことあるないたわ。いるよね、うん、はい、そう、あの厳重だからさ、うん、エジプトにいっぱいいたから。いたんだなはい、こんなやつです。はい、ということで引き続き皆様からのメールも募集してます。教えて推しバンド、ちょっと聞いてよ嫌な話、みんなで作ろうオリジナル厳重図鑑、これら3つのテーマからお好きなものを選んでいただいても良いですし、我々ズーカラデルへの、メッセージや番組への感想、大歓迎です。お願いします。お願いします。メールアドレスは zoo-s.co.jp です。ツイッターはハッシュタグズーカレディオでつぶやいてください。カタカナです。お願いします。お願いします。お願いします。動画下の概要欄にも載せてありますので、メッセージお待ちしてます。はい、第3回目も間もなく終わりとなりますが、どうでしたでしょうか。いやね、梅雨も始まり大雨よ、外は、ね、外も心もさ、うん、大雨よその感じがちょっと声に出てなければいいなと思ってますよ私は。そうだね。いや、まあそれはしょうがない。多少のさ、そういう体調の変化は、あの逆にこう人間らしさだから出してるそうだね。あの、そう、外は雨降りだけどさ、髪も切ったし俺は。あ、切ったね、それは。はい、パーマは？パーマかけたよ。おしゃれだね。おしゃれ、おしゃれ。おしゃパー。おしゃパーだから。おしゃパーの男だから。おしゃパーマン。あとそうだ、前回さ、滑り込みでインスタグラムの告知を入れたんですけど、あ、そうだね。あの、フォローしていただいてね、たくさん。ありがとうございます。ありがとうございます。まだもし見てない方がいれば。そう。
よろしくお願いします。いやね、今後あれだよね、インスタライブだっけ、生配信みたいなのさ、うん、全然まだ考えてないけど、うん、そうね、いや、せっかくやってるからにはさ、ね、いろんな機能を使っていきたいよね、使いこなしていきたい、うん、あとそのなんかわかんないんだけどさ、インスタグラムについてストーリーズとかいうやつああいうの使ってそのメッセージのこう、あ、そうだね、募集をしたりとかもこれからもそうね、やっていこうと思ってるんだよね。そう、うん、そう行こうよ、いろいろな SNS を駆使して行こうよ。そう、ね、行こうよ、モダンなバンドにね。そう、モダンなバンドで行こうよ、なっていこうよね。はい、それでは来週もお楽しみにしてください。お体にお気をつけてお過ごしください、最後は我々の曲でお別れでございます。ズーカラデルで前夜、お相手はズーカラデル、ギターボーカルの吉田貴信と、ベースは清水光太と、ドラム山岸亮でした。さよう。Come on!